新婚の夢に沈みましょう。その方向に止める気ですか。結局素敵なお嫁さんになる方法はわからないままです。ゆいくん元気ないね。大丈夫。アスカさん元気がないときは体を動かすのが一番だよ。私と一緒に体を動かそうよ。その程度で止める気ですか。はい、眠りなさい。セクロースに突破。眠りなさい。はい、ミラクロースに突破させません。そこですか。シッフッ、ピッチャンベクロースに突破。はっ、眠りなさい。そこですか。させません。させません。そこですか。フッ、ピッチャン。はっ、シッフッ。させません。逃がしません。その程度で止める気ですか。アスカ、舞い忍びます。いざ新婚の夢に舞い散る。それで忍び転身。ユミちゃんは何を悩んでるの。
素敵なお嫁さんになるための方法がわからないんです。素敵なお嫁さん？それってうちのばっちゃんみたいな人のこと？さゆり様ですか？うん、私はばっちゃんは素敵なお嫁さんだと思うよ。どうしてそう思うんですか？だって誰よりもじっちゃんに厳しいの。敵は忍び天地。誰よりもじっちゃんに優しいと思う。だから私はばっちゃんのこと素敵なお嫁さんだと思うけどな。なるほど、確かにさゆり様は素敵なお嫁さん。技ありさということは、私が正義です。わあ、とても綺麗ですね。私のウェディングドレス姿もなかなかのもんだったんだよ。とてもお似合いだったんでしょうね。さて、早速花嫁修行を始めるかね。言っておくが、素敵なお嫁さんへの道は神楽への道と同じくらい厳しいからね。はい、覚悟しています。それじゃ、いっちゃもんでやろうかの。素敵なお嫁さんになるにはまず爆乳にせんとならんの。そのためにはほれ、もみもみっと。We'll be right back.
なお嫁さんになるためにさらに修行を積まなくてはなりません。さらなる鍛錬を積ませていただきます。成長を続けましょう。一歩ずつ着実に。